ただまあさっきというか、まあ私は留学した81年、今2021年、本当にすごい発展はするだろうと思ってましたが、本当でしょうかね、中国の人々が、またその中で共産党がリードをしながらですね、発展させてきただと思います。まあここ数年来の中でまあかなり地方にも行かせていただいて、かなりそうした貧困問題を積極的に解決に向けて取り入れられているということで聞いておりますし、ですからそういうことに中国政府が、共産党が取り組んでおられることは非常に素晴らしいことだと、大事なことだと、そして成果を上げられていることは素晴らしいことだというふうに思います。この間ずっと成長する、経済的にも、また政治的には非常に早くから非常に政治的に大きなウエイトを占めていましたけれども、ウエイトを占めておられたと思いますけれども、そうした成長する中国を担っていく大変に大きな責任を負ってらっしゃって、そういう意味では一帯一路という政策の中で、他国との連帯を強めてですね、共に発展をしていこうという政策を非常に果敢にというか大きくですね訴えられておられて、何ですかね、経験とか何ですかね、得た恩恵というとあれですけども、そういう人が得たものをですね、やはり、近隣諸国とも共有というか連携をしていくことが大事だと思うし、そういうことをやっておられるんだと思いますし、でもう一つはやっぱりそうでないと、まさしく国際主義とおっしゃったように、今こそさらにね、今時代からさらに地球温暖化の問題とか、あるいはこうしたウイルスの問題もそうですし、さらに、もちろん国際貿易みたいなのもそうですけども、そうした国際的な連携が非常に大事なんだと。てかそれでないと問題というのは解決できないんだと思うんですね。そういう意味ではぜひ中国政府には王道を歩んでですね、全体でアジアで、あるいは世界がみんなで発展をしていくという中で、ぜひ頑張っていただきたいと、このふうに私は思います。そして中国共産党が間もなく100年を迎えるっていうことは、やっぱりそこの成果を上げてきたということだと思いますし、やっぱり国民の声に、耳を傾けてきたんだと思うんですね。やっぱりそうした国民の支持がなければやっぱり続けていくことはできないので、私はそういう意味では本当に100年という中で共産党の幹部の皆さん、あるいは全ての共産党の皆さんがですね、努力をしてきた。そしてその成果としてこの100年を迎えていると思います。そういう意味では本当に、お祝いを申し上げたいと思いますし、ますます中国の人民のウェイ連民風で人民のために、そしてまたアジアと世界の発展のために、力を尽くしていっていただきたいなと、こんなふうに思います。祝贺中国共产党100周年，祝贺中国共产党更的发展。